初球打った次の第2打席はどうでしょうか。第1打席はフォアボールでした。戸郷対大谷。初球打った初球打った初球打った入りました。日本のファンが期待した待っていた一発をやはり大谷が打ちました。2年ぶりの日本でのゲーム。